2023年9月18日です。神戸市北区有野中町4丁目14、こちらの建物なんですけども、老朽化して、解体すべき対象の建物ですね。金属も回収できると思います。だいぶ前にお亡くなりになられて、放置されている建物です。2023年9月18日、神戸市北区有野中町4丁目7、こちらの家屋も、お亡くなりになられて、放置されている老朽化した家屋ですね。解体した後、河川の土砂をかき出しして、置いておく場所にしておきたいですね。こちらのお隣の家はどうかな。まだ人が住んでらっしゃるのかもしれないですけど。住んでらっしゃるみたいですね。お隣はまだですね。2023年9月18日、神戸市北区有野中町3丁目26-2。こちらの方の建物も、もしかしたら長年人が住んでない可能性高いですね。特にこの左手の方の家屋ですね。昔から人が出入りしているところを見たことがないので、本当は、あの辺りに畑がもともとあったんですけども、そこを、一軒家が10軒ほど作ってる集落になってるんですけども、そこの畑を本当は残しておくべきだったんだと思いますよ。で、老朽化してる建物を解体して、こちらだったら4軒分ほどは一軒家作れそうですからね。こちら神戸市、北区有野中町2丁目14。この電信柱の、すぐ前の、お宅なんですけども、こちらも、廃屋になってる可能性が高いですね。家の入り口の前がもうあんな状態になっています。2023年、9月18日、神戸市北区有野中町2丁目15。ここからファインというお店の向かいの家屋なんですけども、もうこちらも何年も前からずっと放置されてますね。もう多分廃屋ということでいいと思いますよ。解体対象ということで。木とかたくさん生えてるから、今まで撮影した家もそうなんですけども、その神戸市北高校とかにかまど発電が設置されたのであれば、そのかまど用で、この辺の木を伐採して、使用すればいいと思います。2023年、9月18日神戸市北区有野中町1丁目15、こちら、タイムズさん駐車場があって、こちらの家屋なんですけども、だいぶ前から人の気配ありません。もう壁見てもらったら分かる通り、もうかなりボロボロです。廃屋状態になられてると思われます。もう有野中町だったらこれぐらいですかね。ところ有野中町の岡場から田尾時間にかけてはその間のところに関してはこれぐらいだと思われます。以上です。